はい、どうも皆さん、おはようございます。こんにちは、こんばんは。城之内克也です。さあ、本日なんですが、診断でね、このレッドアイズブラックメテオドラゴンという、モンスターが実装されましてですね、レッドアイズ、新しく組んできました。まあ、レッドアイズっていうかね、まあ、七軸レッ、クシャトリアレッドアイズなんですけど、この、ね、ブラックメテオがね、めちゃめちゃ強いんですよ。このカード、展開札として。はい、でどういう効果持ってるかというと、レベル6のドラゴン族でレッドアイズ名称なんで結構サーチが効きやすかったり、持ってきやすいんですけども、手札デッキからレベル5以上の通常モンスターを持ち送って、手札からこのカード特殊召喚できますよと。でその後このカードのレベルを1つ上げますよと。まあだから別に通常モンスターがね、入ってるデッキであれば別に何でも採用できるんですけども、今回はレッドアイズを墓地送って特殊召喚する、構築にしてます。で、墓地のこのカードを除外すると自分のデッキ墓地からレッドアイズフュージョンを1枚手札に加えるっていう効果があるんですが、これ、別に、今回、レッドアイズビジョン、基本的にサーチ しなません。入ってないんで。まあ、このカードが弱いんでね。2番は無視してください。1番の展開札として使っていきます。はい。で、このね、1番のね、レベル7として特殊召喚できる効果めちゃめちゃ強くて、なんでかっていうと、レベル7のね、モンスターを並べやすくなってて、こいつがめっちゃ出しやすくなってるんですよ。レッドアイズフレアメタルドラゴン。これ、レッドアイズデッキじゃなくても結構飛んでくること、割とあるかなと思うんですけども、エクシーズサイを持っているこのカードが効果が破壊されないよっていう効果と、あと、エクシーズサイを持っているこのカードがモンスターゾーンに存在する限り、相手がなんか、カードの効果発動するたびに、相手ライフに500バン与えるっていう。で、フリーチェーンで、レッドアイズ通常モンスターを特殊召喚できるっていう効果が ありましてね。このね、2番のね、そのバーンダメージ、まあ、500だけなんだけど、結構、結構やっぱ現代勇気を効果いっぱい使うから割と強いんですよ。2番のバーンダメージ、なんかマスカレードとかあっちの辺の効果に近いね。はい。で、このフレアメタルドラゴンをね、今日はね、3体並べていきます。何を使うかというと、クシャトリラですね。クシャトリラデッキのパワーを使って、クシャトリラってバースがあるんで、バースってレベル7のモンスターの召喚リリースなくせるんでね、だからレッドアイズとかと結構相性がいいんですよ。ブラックマジシャンとかレッドアイズだと、なんでこの辺のモンスターを使ってサポートしてあげて、まあ、盤面にレベル7をめちゃくちゃいっぱい用意して、このモンスターをまあ3体並べていくと、まあ、そういう動きをね、今日はしていこうと思います。で、一応ね、ブラックメタルドラゴンもこれイコールね、リンクストアに伸ばしながらレベル7を供給できる札にはなってるんで、まあ、この辺のレッドアイズカード、まあ、レッドアイズカードと言っていいか分かんないけど、まあ、レッドアイズカードか、なんでこれのモンスターを使って、レベル7いっぱい並べて、ドヤ顔で相手がカードを発動するために1500、ライフ支払わせて、腕組んでエンドすると、まあ、そういう感じですね。はい、やっていきましょう。デュエルスタンバイ。いや、コナミ君さ、メテオくれんなら言っといてや、あらかじめデッキ作っとくから。マスターデュエルのさ、診断情報こなすぎだと思わない？マジでなんか診断情報5枚しかないの絶対いかれてると思うんだよね。マジでなんで5枚しかないの？デュエルリンクスさん見習ってくださいよ、運営さん。そこだけ不満点だな。マスターデュエル基本的にマジでシステム面とか、まあ、ゲーム性とか全然不満ないんだけど、マジでさ、そこだけ本当に不満点だな。あ、なんか診断の情報が全然わからんっていう。めちゃくちゃ踊らされんだよな。レッドアイズブラックドラゴンをこれ普通にバースの効果で通常召喚していくぜ。いけ、レッドアイズブラックドラゴン激レアモンスターだぜ。レベル7のモンスターが2体でオーバーレイネットワークを構築。エクシーズ召喚、現れよレッドアイズフレアメタルドラゴン効果発動。オーバーレイウィットを1つ使うことによって自分の墓地のレッドアイズを1枚、通常モンスターレッドアイズ通常モンスター1体を特殊召喚することができるぜ。シャキーン。そして、レベル7のモンスター2体でオーバーレイネットワークを構築。無限フレアメタル編突入だ。うわ、レッドアイスフレアメタルドラゴン効果発動。オーバーレイウィット一つ使い、これはユニコーンじゃダメだ。自分の持ちのレッドアイズを特殊召喚。そしてバースの効果を発動。バースの効果により自分の持ちのクシャドリラユニコーンを特殊召喚。どんだけレベルなら並ぶみたいなね。そしてレベル7のモンスターが2体でオーバーレイネットワークを構築。エキシエンス召喚、現れろレッドアイスフレアメタルドラゴン。
ワタントリプルフレアメタル田代です。このモンスターは効果では破壊されず、相手がカードの効果を発動するために相手のライフに500ポイントのバンダメージを与えるという最強効果を持っている。つまりお前はカードを発動するために1500円の著作権料を支払うということだ。バカだな、著作権料支払え。ちなみにそれ以外の効果はありませんので、特に妨害はありません。ライフを払っていただくだけですね。さあ、そして増殖する G の効果を発動。増殖する G の効果により相手の、素早いビーバーの効果にチェーンして増殖。あー、何おー、分かった、いいだろ、終わったらお前3000払えよ。お前ビーバーとウララ使ってお前3000払えよな。お前著作権料に登録したからな。これビーバーもウララも登録してある。さあ、1500番からの、はい、で、なんか何でもいいわ、なんか出してこい、とりあえずいいだろう。お払えよな。ヤクザみてえな、ヤクザみてえな、なんかみかじめ料を徴収してくるな、このモンスター。相手意外と効果発動できないんじゃね。あ、ブルーね、はいはい、あ、ブルー、あれ、ブルー効果破棄だ。これ白身のブルーの効果破棄。白身のブルーの効果破棄できそうなんだけど、やば。あ、エルフは使うんだ。いいのかお前、そんなにお前効果使ってたら死ぬぞ。いいのか本当に。ほら1500円払え、ほらほら。やばすぎ、やばいこと起きてんだこれ。お前もうだって本当に2回くらいしか効果使えないぞ、もう正直。いいのか、何あべ、これあれ、あ、ゼウスすぎな俺。あ、ダムラードアゼンスの時だ俺。なるほどな、確かにそれだったら突破できるか。まあ突破できないんだけどな。レッドアイスファング発動。レッドアイズモンスターに装備することができ、そしてこのカードは装備を外すことにより相手のフィールドのモンスター1体を、なんか装備カバー扱いとして装備することができるぜ。いただきまーす、ありがとうございます。さあ、エクシーズモンスターで戦闘することができませんでした。おっと、効果発動するか、効果発動するか、効果、あ、白身の効果破棄。お前そんな効果破棄してたら返せないだろ。相手フレアメタルめっちゃビビってんだけど、全然効果発動しねえし。まあ普通にぶん殴るか、やることも特にないしな、まあ、普通にぶん殴るか、バトルフェイズだな。とりあえずその魔法トラップカード使ってもいいぞ。おーっと、何もチェーンがないぞ、大丈夫か、いけ、こっ、ダークメガフレア。相手700しかライフないけど大丈夫。相手終わりだし、ライフ700しかないけど大丈夫。カード発動したらなんか1500番くらいらしいけど大丈夫かな。このデッキ、このデッキおもろ、このデッキ結構おもろいな。普通にリンチしていくか。これはブラックメタルを召喚し、ブラックメタルを、リンクサーにしてリンク召喚、あらあら、ストライカードラゴン。そして、ストライカードラゴンと、ブラックメタルの効果発動。ブラックメタルの効果により、レッドアイズカードをサーチすることができる。お前、効果使ったら死ぬぞ、何考えてんだ、お前死ぬぞ、お前いいのか、お前死ぬぞ、お前死ぬぞ、自殺願望者か。おいお前、お金足りないって。まだ発動してるし、割と楽しいな、このデッキ。割と。なんかレベル7モンスターの、展開がかなりね、しやすくなってるんで、まあね、なかなかね、強力な盤面はできるんですけど、普通だったら、なんかそのトマホークとかやったらもうちょい、展開強くなるけどね、でもレッドアイズに寄せるとなると、やっぱフレアメタルだと思うんだよね、多分。やるとしたらね。うん。なんで、今のところフレアメタル展開してんですけど、
これチェーン逆だなこれ。まあいいや、なんもない。オッケー。でですね、ここでブラックメタルの時はドラゴンリンクみたいな動きして、まあ一応レベルなら用意できるから、これでレダメ出すでしょ。はい、このブラックメタル君のフィールドからウォッチを送られた時の効果が、まあ、対応しないわけですよ。あのだからまあこれをまあフィールドから墓地に送りまくることによって、まああの効果何回も使い回すことができるので、これでねレッドアイズカードをめっちゃいっぱいサーチするみたいな感じですね。でロムルスとブラックメタルの効果発動して、増殖打たれたらもうなんかユニコーンとかフェンリル出してエンドみたいな感じになりますね、基本的には。うん、でこれはですね、これね、このメテオがめちゃめちゃ優秀だ、うん、メテオがめっちゃ優秀っていうことは言える。で警告発動、これあれかな、バレットまで入れてさ、これ展開伸ばしたらもうちょっとなんか展開伸びそうじゃね。一応リボルブートセクターコストにしてんだけど、今これなんかあれやな、ここさ、だからアブソルーター入れてさ、普通になんかバレットトレーサー入れたらなんかもうちょっとリンク値稼げそうな気がするけどね。まあいいや。でメテオ効果、レッドアイズブラックドラゴンを墓地に送ることにより、このなんかバニラを3枚入れなきゃいけないって言いたいですね、このデッキで。バニラモンスターを3体も入れなければならないという地獄のような、なんだろうな、デッキの縛りがありますのでね。でこれは除外ゾーンから蘇ってこれるので、まあ、ユニコーンはもう多分いらなくて、こうして後で蘇らせばいい、こうするでしょ。で、テンペストを特殊召喚、 OK。 そして、まあ、バースを発動しちゃっていいね。そして、バースの効果、これがね無駄ないですよね、この除外ゾーンね。あのテンペストを除外して、テンペストは数属性除外できるじゃないですか。だからまあユニコーン除外できるんですよね、これがね割と優秀で、ユニコーンくんはこういう、経路で辿ってこれるみたいな感じですね。まあ、ちょっとバースかぶってるんですけど、早くパーピアスとかくんねえかな。まあ、パーピアス来た頃には多分ディアブロスとか気にしなくてみたいな話だけど、テンペストとブラックメテオでフレアメタルで、フレアメタルの効果発動、フレアメタルの効果によって、テンペストだな。でレッドアイズブラックドラゴンを特殊召喚。いいね、なんか激レアモンスターめっちゃ展開できて嬉しいわ。まあ、バインドあったら多分ここで止めるみたいなことするんだけど、まあシャングリラでいいか。なんかここでなんか1体で出力できるね、レベル7 2体のなんか妨害っていうかあんまねえんだよな。まあ、トマホークとかねして動いていくのはあるんだけど、まあ、とりあえずねこれでね、スタンバイフェイズになんかフェネルなんか出しておきましょう。妨害数は大したことないですね。はい、やっぱフレアメタル3体と並べたところでバンダメージが入るだけなんですよ正直。まあ、展開困るだろうけど相手は、だけど別にね正直そんなに強い展開じゃないから、ああなんでまあ楽しいデッキではありますけどね、このデッキね。別に強くはないです正直。まあレッドアイズ強化してくれとか言ってるとね、ドラグオブレッドアイズとかいうねバケモンが爆誕して、あもうレッドアイズ一生強化しないって言われたからコナミから。なんかさ強化の仕方がさバグりすぎてたんだよな。あーまあまだフェンリルはいいかな。さあフォクシー効果でレイのキル、あ強えなそれ、それ強えな。500、500円払ってもらって、でレイのハート効果、レイのも別によくねえか、別にいいや。なんか最悪キトカラス出てきたら除外するわ、フェンリルで OK で500円払ってもらって、500円払っていただく。でレイの効果とサリーク効果、
それもまあ別にいいや。無限抱擁あるしな。カオスルーラーは無限抱擁で止められる。で出てきたモンスターは、あ、いやこれ出てきて無限抱擁で出てきたやつ止めてペンリルで除外すればいいのか。発揮できないように500円払ってもらう。めっちゃ500円払わせるやんみたいな。はい、でティアラメンツハウフにスもいいよ。結構使ったな。ハウフに使った、あ、カレイドハート、なるほど。で500円払ってもらう。でカレイド効果、あ、だからフェンリルで8シンクロできないように除外して、多分5用意できないだろこれ。さすがにレベル5飛ばして無限抱擁でカレイドでいいんじゃないかなこれ。やべ時間ね。ディアノート飛ばすのがいいだろう。そう墓地にいるもんね。だからディアノート飛ばすで法要ぶち込むで枯れたと向こう。オッケー。でもこれでカオスルーラーはできないはず。はい、オッケー、オッケー、オッケー。500円払ってもらう。500円、めっちゃ食らってるぞ。いいぞこの著作権料、著作権使用料が地味にじわじわとお前のライフを痛ぶっているぜ。カレイドで殴ってくるしかないな。まあやることはそのくらいしかないだろう。まあいいだろう。フレアメタル君はちなみに戦闘では普通に破壊される。効果では破壊されないが戦闘では余裕で破壊される。打点もうちょい高かったら強かったけどね、フレアメタルね。あーなるほどね。まあとりあえず3枚フェーズにクシャトリラシャングリラの効果を発動するぜ。増時、まあそれは普通に抹殺、抹殺。さあでモンスター効果を使ってしまったためフェンリル君の効果が起動してしまう。いいのかな、いいのかな。まあでもどっちにしてもまあフェンリルの効果は殴るときにもね、起動できるんであんまり関係ない気がしますけどね。でデッキから特殊召喚するモンスターはユニコーン、ガンダムユニコーン。ちなみにさ、俺ガンダムあんま知らないんだけどさ、ガンダムってさ何から見たらいい？なんかこのガンダムめっちゃおもろいんで絶対ハマりますみたいなガンダムある？ちょ俺あんま知らないな、あのガンダムの世界。ちょなんか教えてほしいわその辺。うん、なんかね、興味はあるんで見てみたい気持ちはあるんだけど、なんかマジで全然知らないから、どれから見たいか全然わかんないし、とりあえずなんかこれはわかりやすくて楽しくてなんかかっこよくておすすめですみたいなあったらちょっと教えてください。はい、で墓地へ送るカードはレッドアイズ送って、でもうエクシーズ召喚しかしねえか、エクシーズ召喚しかしない宣言。さあクシャトリラライズハートを召喚して効果発動していく。ライズハートの効果によってなんか適当なモンスター除外してレベル7にして、でシャングリラで相手の盤面埋めて、オッケー、テンペスティング出して、はい、あー、はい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 、レベル7が4体来るぞユーマン。な、何が、レベル7のモンスターを使ってフレアメタルして、おい。すごいすごい展開力だなマジで。めちゃくちゃな展開力してるぜ。レベル7めっちゃ並ぶからね、めっちゃ楽しいですよ。やっぱ時間だ、時間なさすぎて草って感じなんだけど、はい、おい、おい、おい、まだまだ行くよ。気持ちよくなってきた男。さあフレアメタルを2体目出していく。討伐どう、おい、おい、やっほー。つえバリ並ぶレベル7、めちゃめちゃ楽しい。ぜひね、普通のクシャトリーに飽きた人は使ってみてください。いや、やる気出しすぎでしょユニコーン。やる気出しすぎなんだけど、うわ、うぜえ。クシャトリア対策のドロフェ増時マジうぜえ。まあ、ユニコーンボーダーチェンドかなこれ。ちょっと特殊しすぎますねこれ。ワンフォーワンとかいったところで、
まあ、一応、まあ、一応あのバースでユニコーンだけ出しとくから、2余ってっから。バース発動。まあ、ちょっとね、言うてね、この、なんかその、絶対世界を終わらせる展開ができるわけじゃないんで、増地ツッパーはちょっとさすがに無理なんですよね、このデッキ。なんで、まあ、普通にこれでエンドするしかないと。いったところ、さあ、ユニコーンとかいう、なんかよくわからない場面になっているが、これでね、止まるほどね、甘くないんだよな、このゲーム。はい、どうぞ、どうぞ。でもかといって、増地で打たれたらもっとやばいからね。ユニコーンに任せるわ。なんかエクストラ バチコレに打ったらなんか終わるデッキだれ。あ、まあいいか。実消える、何これ、サイバー怪獣で入ってるデッキとか、何これ、え、誰で、あー分からん、え、怪獣入ってることなんだそれ。なるほど、パンク、はい、で王が、え、それなんかカオスルラーとかの人いけんじゃね、これ。あー、なるほど、レベル8グッドスタッフみたいな感じなのかな、これ。とりあえずカオスルラー抜いたらなんとかなるでしょ。はいはいはい、あ、いいですよ、全然問題はありません。はいはい、いいでしょう。まあレベル8が出てくる分にはまあもうしょうがないかな。で、ルーラーでもまあ抜いてるから、なんか意外とギガンティックファイター、もっこりおじさんじゃん、モコおじ、展開奏者。あ、これ、え、これやばいな、なんかちょっと危険な匂いするな、これ。何持ってくんだこれ、何を一体持ってくるんだ。展開奏者、手札を1枚持ち送って、デッキから機械族、地属性、レベル10モンスター1体を、ってか、あやばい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 、ちょっと白黒でやばい、ちょっと待って、え、白黒いとやばない、やばい、ちなみに白黒いとは、このターン攻撃宣言した数だけ打点が上がって出てこれるとかいう激ヤバモンスター、やばい、ギガンテックファイヤーの自爆特攻ムーブが始まってしまった、まずい、ライフギリギリまで一応面のためギリギリまでやります、やれんだよ、あ、白クロイドやばいって、これいくつなんだこれ、何回攻撃した、分からんけど20回ぐらい攻撃しない、いってギガンティックファイターの召喚ムービー一生分見たわ。